皆さんこんにちは。今ちょっと緊急で動画回してるんですけど、今ですね、三軒茶屋の焼き鳥屋さんに来てるんですけども、なんとあそこにピアノがあるんですね。そしてなんと今日はですね、川端くんと焼き鳥屋さんに来ております。ちょっとこれ歌いたいんです。演奏したいの？やっちゃいます。交渉してみよう。はい、じゃあ注文お願いします。はい、何かしら。皮のタレを2本。皮のタレを2本。はい、で、肝白レバーを、塩で1つ。塩で1本。はい、くん玉を2つ。で、くん手羽。くん手羽。ピーマン串を2つ。ピーマン串が2つ。お願いします。あずかす。はい、あ、ありがとうございます。お母さん、お忙しいところすみません。あの、そこにちょっと ピアノがあるんですけども、あの、僕は実はプロの歌手とピアニストなんですけども。あらららららら。結局、演奏させていただきます。ぜひ。ありがとうございます。お店で良ければ、お店の紹介とかもさせていただきたいんですけど、あ、全然大丈夫っていうか、好きなようにっていうか、好きなようにっていうか、なんかあれですけど、こう自由にしていただいて、動画撮っても大丈夫ですか？全然大丈夫です。はい、全然大丈夫です。ありがとうございます。ちょっと、汚い。全然大丈夫です。あの、言ってくれればいい。こちら、こちらのお店の名物です。白レバーということで。レバーね、川田君のレバーがちょっと苦手ということで、僕がいただきたいと思いますね。はい、うん、美味しいよ。え、めっちゃ美味しい。食べようかな。めちゃくちゃクリーミーで美味しいです。私のお墓の前で泣かないでください。そこに私はいません。眠ってなんかいません。千の風
マスターのリクエストがあるか。